こんにちは、快適アート塗れチャンネルです。今回はこちらの塗れ絵ブックの最後の絵になります。まずは墨雲堂絵墨銘を使って肌の色を塗っていきます。ベースの色、血色の色、それから影の色を作ります。影の色は今回紫みがかった色にしています。ベースを塗ってから血色の色味をにじませていきます。このやり方が難しいなと思う方は、完全にベースの色が乾いてから重ねていく方法でもいいです。色を重ねて描いていくので、最初はざっくりとベースの色と血色の色で塗っていきます。次は影の色を使って顔に立体感をつけていきます。手を額に当てているような感じになっていますので、その下側の部分とか、あとは顔の側面から後ろ側にかけてのところに影をつけていきます。鼻の下や頬骨から下の奥側の顔半分とかにも影をつけています。この塗り絵ブックの表紙の絵は同じように塗っているんですが、影の付け方などを若干変えています。表紙はあまり影をつけると暗くなっちゃうかなと思って影を少なめにしたバージョンになっています。微妙な変化なんですが、若干今回は影多めで塗っているという感じです。血色の色味と影の色味をミックスした色味で顔の側面の影をざっくりと塗りました。手の影については指の影が下に落ちているような感じにしたいので、そういうところには紫色の暗い方の影の色味をつけています。メイクの色味を足していきます。今回は朱色っぽい感じのメイクにしています。明るい方のオレンジで唇やまぶたを塗っていきます。メイクは全体的に塗った部分をぼかすようにして塗っていきます。まぶたの一番トップの部分だけ白抜きをして少しツヤを出しています。口、目、ほっぺ、そして鼻先に赤を入れています。影を描いた上から赤っぽいメイクの色味を足していくと、顔全体の陰影に統一感が出てきます。次は濃い方の赤色を使ってアイラインとかに少し色味を加えていきます。同じ色味で耳の影なんかも塗っていきます。これもすべて境界線をぼかしながら塗っていっています。手の影にも赤っぽい色味を追加していきます。関節の部分で指が折れ曲がっているので、そこの部分を境目として影があるイメージで塗っています。桃色、紫色、青色を使って髪を塗ります。髪の毛の部分の桜に近いところに桃色を使っています。前の色が乾かないうちに別の色を加えていくことによってグラデーションにしています。結構早めに塗らないとにじみができてしまいますので、これが難しいなと思う方は全体に一度水を敷いて染み込ませてからグラデーションを作るのがおすすめです。髪の毛の線が線画で細かく入っていますので、
今回はあまり筆で描いていくような感じではなくて、大まかに陰影をつけていっています。線画にも強弱をつけて描きましたので、ベタッと塗っても結構髪の毛が豪華になると思います。次は黒目の部分を塗っていきます。ピンク色で全体を塗った後に青をにじませています。白抜きをしてハイライトを加えます。次は着物のベースの色味を塗っていきます。私はこの2色を選びました。表紙と同じベースの色味にしているんですが、ここもいろいろとアレンジをして描いていただければなと思います。ベタッと塗っても綺麗ですし、こんな風に水滴をポタポタポタっと乾く前に垂らしていくバックランの技法を使って絞り染めをしたような感じで描くこともできます。バックランに失敗してしまった時は、そこの部分をもう一回塗り直してまた挑戦することができるので、このシワの線とか着物の構造の線の部分でエリアを分けながらちょっとずつ作業していくのがおすすめです。私も実はミスったところは、まだ絵の具が乾いてない間にババーっと全部絵の具で塗ってしまってやり直したりしています。着物に影を入れていきます。顔に入れた紫みの影と合わせて着物の影も紫で入れていきます。あんまりゴシゴシとこすると濃く塗ったところなんかは取れやすいので、できるだけ手早く済ませていきます。もし絵の具を塗った上から影を描くのが苦手だなと思う方は、後からコピックで足していくのでもいいと思います。コピックの場合は絵の具が溶けにくいので、塗った絵の具を溶かさずに陰影を追加することができます。次は着物の柄を塗っていきます。まずは梅の花を塗っていきます。ピンクのベースを塗ってから赤色を追加していきます。にじみが綺麗に出ていないところは後から水をつけた筆で調整しています。この2色でボタンの花を塗っていきます。花びら1枚1枚をこんな風に2色でグラデーションにして彩色しました。
花びらの付け根の方が濃い色になるようなイメージで塗っています。黄色とこちらのピンクを使って菊の花を描いていきます。最初はグラデーションにしてざっくりと色味をのせています。次に中心に向かうにつれてピンクの影が濃くなるように色をつけていきます。菊の花びらはくるんとしていますので、そのくるんとした部分の内側とか奥側になる部分にピンクの影を入れていっています。陰影を入れるときは必ずぼかして入れています。次は白っぽい菊を描くんですが、白だけで描くのではなく黄緑を使っていきます。こんな感じで花びらの内側の影だけ黄緑で塗っています。次に葉っぱを描いていきます。濃い方の緑で葉っぱの外側部分に彩色をした後に、葉っぱの付け根に近い真ん中のあたりに少し明るい色をのせていきます。最後に綺麗な筆で白抜きをして葉っぱの凹凸感を出します。色味がちょっと薄いなと思ったところは、乾いた後で上から色味を足しています。竹の葉っぱの模様もあるので、そちらも塗っておきます。次は藤の花を塗っていきます。ピンクから青っぽい紫にかけてグラデーションになるように色を5種類用意しておきました。あとは黄色も用意しています。花びらが上から下にグラデーションになるように色をつけています。上の方の花については、下側の花びらの色が上に行くほど青くなるようにグラデーションをつけています。あとは真ん中の部分に黄色い色を足して藤の花の完成です。ここにもちょっとだけ藤の花があるのでこっちも塗っておきます。次は絵墨の銘の紙を使って松の模様を塗っていきます。他の部分も塗っていきます。こちらの金のボールペンを使って縁取りをしていきます。結構細かい模様で塗っている時にはみ出しとかも起こっちゃうようなくらい細かいんですが、
このペンで縁取りをしてしまえばあまり気にならないのでおすすめです。次は白いボールペンを使っていきます。表紙のカラーイラストを塗った時はこの金色の方のボールペンを買っていなかったので、ガラスペンに呉竹の金の岩彩をつけて描きました。なので線の細さがね若干違うんですけれども、皆さんあまりガラスペンは持っていないかなと思ったので、こちらのボールペンバージョンで解説を作りました。ボールペンの方がかなり線が太くなりますので、インパクトがあるというかはっきりした図柄に見えるのと、着物全体がちょっと黄色寄りに見えるっていう感じになると思います。あんまり細かい模様だと潰れて柄が見えなくなってしまうので、細かいなと思ったところは線画の外側をなぞるようにしてください。こんな感じで着物の柄が入りました。ちょっとアレンジで入れたところがあって、この白い点々はアレンジで線画がないんですが付け加えています。あとはこういうところの柄の中にもまた柄を描いたりしています。こちらもちょっと表紙とは違う柄を入れてみたりしました。皆さんも好きな模様を描き込んでみてください。次は帯を塗っていきます。水を塗ってから色をにじませて下地の色をつけていきます。ここには金の岩彩を使ったり、結構隠蔽力の高い絵の具を使って後から処理していくので、こんな風に線が関係なく全体を塗っています。もし隠蔽力のない水彩で全部をやる場合は、ちゃんと区切られたところを塗っていくようにしてみてください。実は原画の方は帯の色を悩んだりして結構切り張りしてしまったので、1枚の絵としてはちょっとねボコボコしてるというか貼り付けられてるみたいなところがあって、今回制作をし直しました。帯揚げの色はオレンジにしています。ここもバックランを使って絞りの模様を描いていきます。絵の具が乾きかけの時にやるとはっきりした点々の模様ができます。ここも水加減とかが結構難しかったりするので、ちょっとうまくいかなかったなと思った時はそのエリアを一旦濡らしてベースの絵の具を塗り直してからもう一回点々にチャレンジしてみてください。白い模様がちょっと薄いなと思った時は再度上からポンポンと水を落としたり、ちょっと吸い取るようにして白抜きをしたりしても模様の調整ができます。シワがあるのでちょっとそのあたりに陰影も描いておきます。ぼかすときは筆先でツンツンとするようにすると、この絞りの模様を邪魔しないようにぼかすことができます。白抜きをして少し立体感をつけておきます。
筆のタッチを加えて帯の色合いに変化をつけていきます。赤紫と青っぽい紫で筆をちょっと寝かせて転がすようにしながらザラザラしたタッチをつけています。次にファインテックプレミアムからこちらの色味を使っていきます。次は呉竹岩彩丹美の金の岩彩のセットを使います。赤金色を使って帯の柄に模様を入れていきます。着物が結構豪華で派手派手なので、帯はちょっとトーンを落ち着かせて色数少なめで仕上げています。次はアクリルガッシュのアンティークブロンズを使います。ちょっと暗い金属色なので、金の色味にバリエーションつけて柄を入れたい時なんかにかっこいい色合いだと思います。最後に白いペンで縁取りをして完成させます。この白い縁取りが結構たくさん入るので、最終的な見た目としては白っぽい帯になっています。次は背景の桜を塗っていきます。紅梅と新車と黄土を混ぜたピンクを作っています。黄土を少し混ぜることによってすごい優しいピンクになるのでおすすめです。水を敷いてから花の真ん中に濃いピンクをにじませます。一応ソメイヨシノの桜のイメージで描いているので、あまり強いピンクではなくてふわっと優しい淡いピンクになるように塗っています。ピンクが広がりすぎたなと思う場合は、綺麗な水だけの筆で少し絵の具を取ってあげたりするとピンクの範囲が調整できます。この空中に舞っている花びらもピンクを入れていきます。あとは同じピンクなんですが、ベタ塗りでこの花の額の部分を塗ると濃い色が入って桜っぽくなってきます。ちょっと線画が複雑で分かりにくいんですが、一応花の中央に向かって伸びているツツ状のものが額ですので、そういうのがあったら塗っていくっていう感じにしてみてください。ここはお好みでいいんですが、背景の色も塗っておきます。白っぽい桜が背景に青とかを入れることによってふわっと浮き上がって見えてくるので、私は背景に白群と紫と
黄土とピンクを使いました。グラデーションになるように塗っています。髪飾りは2段階に分けて彩色をしました。まずは少し薄めの色味で配色を決めたところにそれぞれ色を塗っていきます。それが乾いてから濃い色味で影を入れていきます。その時に明るく残したい部分だけ塗り残しています。複雑な髪飾りなんですが、少しだけ陰影を入れてあげることによってより魅力的に絵の他の部分の陰影とも合ってくると思うので、2段階の濃さで塗っていっています。最後の仕上げで細かい描写もしていきます。髪の毛はペタッと塗っただけだったんですが、少しだけ陰影を追加したかったので、細い筆を使ってこの前髪の流している髪の毛とかに筋を入れていきました。ちょっとしたことなんですが修正を加えています。次はコピックを使って陰影を追加していきます。マルチライナーを使って線画の上に白い線が重なってしまっているところなんかも修正しています。このはみ出して塗っているのとかって、ちょっとのことなんですが、積もり積もって絵が若干雑に見えたりもしてしまいますので、この白いペンを使った時はできるだけ線画を修正してあげる方がいいかなというふうに個人的には思います。最後にキラキラ絵の具を使います。まずはターナーアクリルガッシュのパールイエローを使います。この色味はすごい光沢感がありますので、こういう着物の生地の部分に重ねてあげると絹っぽい質感になります。今回は白っぽく残している地の部分にこの色を使いました。呉竹の黄金色を使ってアクセサリーに金を入れていきます。あとは桜の花粉の部分にもこの色を使っています。次はアクリルガッシュのラメクリアオパールを使います。水でよく溶いて伸びがいい状態で1層目を塗っていきます。濃い色に塗る時とかは結構絵の具が剥がれやすいので、できるだけ筆でタッチする回数を少なく1層目を塗ります。
そして完全に乾いてから重ねていくので、1層目をよく乾かしてください。メイクとかネイルの部分にもキラキラを追加してみました。1層目が乾いた部分は絵の具が取れにくくなっていますので、1層目が乾いてからラメの量とか濃度とかを調整するようにしています。次にホルベインのアクリリックイリデッセンスのクロマパールイエローを使います。水でよく溶いてから使っていきます。こちらのイエローの色味は肌の色味とあと着物に使いました。次はクロマパールレッドを使います。こちらは桜の花びらや桜の花びらの周辺の人物の一部に使っています。髪の毛とか、あとは桜の花びらが近い右手の部分にこの色を塗りました。水を加えていないクロマパールイエローで目にハイライトを入れていきます。指でちょっとだけ押さえると白っぽい色からゴールドの光に変わります。こちらは表紙のカラー原画を描いた時はやっていなかったんですが、口と鼻に白い色味でハイライトを追加してみました。結構細かい絵なんですが、ちゃんとハイライトを若干ぼかしてツヤ感を出しています。というわけで完成はこんな感じです。彩色には牧雲堂の絵墨の銘と吉祥の岩彩24色セットを使いました。着物の柄の部分にはユニポールシグの太地の白と金を使用しています。あと細かいところの陰影の修正や線画の描き起こしにコピックのマルチライナーとアルコールマーカーを使用しました。ファインテックプレミアムの変更色ゴールデングリーン×ピンクの色味をこの帯の部分に使いました。ターナーアクリルガッシュのパールイエローで絹のツヤ感を出しています。またラメクリやオパールを使ってキラキラ感を追加しました。帯の柄の一部にはこちらのアンティークブロンズを使用しています。呉竹の岩彩丹美の黄金色、赤金色を使用しています。ホルベインのアクリリックイリデッセンスクロマパールイエローとクロマパールレッドを使って全体に細かいラメを追加しています。こちらの作品で快適アートオリジナル水彩塗り絵ブックの9枚の塗り絵の解説が全て完了しました。最初の方の解説動画では技法とかパーツに分けて解説をしていっていて、その方法を応用しながら後半のちょっと難しい絵も解説していきました。1枚の絵なんですけれども、バックランの技法だとかグラデーションの技法だとか、あとは陰影の付け方とか、いろんな練習ができると思います。もちろんお手本通りに塗らなくてもオリジナルでアレンジをしてもらったりとか、別の塗り方にチャレンジしてもらっても楽しいと思いますので、ぜひ塗り絵を楽しんでみてください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。